はい、皆さんこんにちは。どうも、ジンです。ストムちゃんです。昨年もやったんだけど、今そこで秋の研修会、研修会っていうのをやってて、フラワーアレンジメントがいっぱい並んでるんです、はい、それを勝手に審査しようという、とても良いことですよね。そうですね、またやっちゃう感じですよね。去年も喜ばれました。で、勝手に審査して勝手に賞はついてくるんだけど、表彰はしない、はい、何もないです。何もないです。でも、皆さんにね、素晴らしい作品をたくさん見ていただけるチャンスなんで、ぜひね、見ていただけたらと思います。で、行ってみよう。はい、そこに所狭しと並んでますね。大体200ぐらいですね。え、200もあんの？200ぐらい、190ぐらいかな、今は。そうか、うん、じゃあ端から行ってみましょう。今年は入園おめでとうというテーマで、4000円のアレンジ、4000のアニメだよね、うん、これで4000円？これね、サンドアートしてあるんですよ。あー、すごいな、4000円だわ。店でやってるみたいですね、ここの店は。マジか。それでね、30分ぐらいでできるらしい。でもこれだったらいいね。なんか上から見ただけだとカメラ2本なのかなと思ったけど、ここは素晴らしい。これだったらやっぱ4000の価値あるよね。うさぎちゃんのお人形が、これはクレヨンしんちゃんでのうさぎかな。これは今年の母の人形ですね。マジで、はい、一個も作ってないこれ。そうだったのね、ええ。いや、本当にこうバリエーション豊富の作品がいっぱい揃ってますね。これとかもほら、中こんなもう細工がしたジャングルジム、ジャングルジムアレンジメント。ここはもうコチョウランにほら、ラメじゃなくてスワロースキーがついてる。この猫はこれもあれです、去年かな、母の日？母の日。みんな余っちゃってんだね。それとかおしゃれな色だね。いいですね。だーっといっぱいあるんで、だーっといきましょうか。で、この中で気に入ったのを選んで、すごいですね。勝手にかびちゃってますもんね。かびちゃってますね。カビちゃってんじゃん、カピカピになってる。もうカットだ。これはパグ、クマ、あ、クマ、犬、え、犬か、バグかと思ってしまった。ちょっとこれ甲をつけがたい作品が並んでますね。ちょっとこうだーっと見てみましょう。このパターンはよくあるね、色鉛筆パターンはね。ね、入学入園つたらずなりますよね。これはマーヤですか。ミツバチマーヤに、そうですね、スーモ、スーモではないな、スーモではない、ヤンキー卒業よろしく、ヤンキー卒業よろしく、
まあでも花がヤンキーらしくないね、うん、ね、ランドセル背負ってるんですね。これ多分 雨傘的な感じですよね。あ、本当だ。すげえな。すげえな。うん、もうそもそもこうすごいな。でもこのなんか人形ピックが入ってるのが多いね。やっぱ入学とか入園とかっていうとそういうイメージなんじゃないですかね。そうなのか。でも今のこう小さい子はこういうの欲しがるのかな。うん。どうなんでしょうね。これがすごいですよね。これは？これ多分ね、これここのキャラクターなんですよ、ね。このお店の。そうなんだ、うん。これもまた面白いな。これはちょっとどれを選ぶか候補がつけがたいです。本当だ、パンダだ。なんか今年こういう系が多いな。やっぱ可愛い系とか。確かに。これは4000の中で一番でかいかな。今のところでかいですね。これはサザエさん、ニコちゃん、ニコちゃん。お、これはもうあれか、ストローがなくなるからストローかな、今のうちに。そうね、プラスチックダメですからね。もうプラスチックも使えなくなるから 今ストローみたいな。ちょっと時代に反してるね、ちょっとね。あれですかね、アイスクリームかパフェをイメージしてるんですかね。あ、なるほど。アタマサさん誰か分かる、分かる。二宮さん、器をこう包んでる人と、うん、食っちゃえばいいのに包んでない人と。またミキオがこんなとこにいるんだよな。進んだな、ミキオ。進みました。ちょっとこう、あ、これとかはなんだ？これ去年のお弁当作った。あー、去年の優勝者ですね。名刺が変わってない。そういうことですね。ん？ランドセルですね。そう、ランドセルなのかなと思ったんだけど、うん、ほら、ね、なかなかじゃあこのランドセル4000円でいっぱい発注しましょう。とりあえずこれはちょっと決めなきゃいけないんだけど、どれにしますか。なんかすごい飛び抜けて個性的なのがあまりないんで、まあ、唯一個性的ですよね。間違えちゃったんですね、作るものね。はい、見てきました。はい、どれにするのか、あんなにいっぱいあってちょっと、ね、見すぎてよくわかんなくなった。いやー、なんか今年は個性的なの多いね。あの去年の優勝の健太郎のアレンジをみんなが見て、それで今年は多分すごい個性的になってきてる。実際音声でできるんですかね、皆さん。いや、あれね、今ガーッとみんなに皆さんに見せたアレンジが全部4000円でできるという状態設定になってるんですけど、まあ実際4000円で実際に作ってくれるかどうかはちょっとね、まあただ勝手に審査、はい、勝手に審査をしなきゃいけないんで、あん中から1位を選ばなきゃいけないんです。今年の1位はじゃあどれにするか、どれにしましょう。
は、まあ、2択だと。あれとあれですか。あれとあれ2択です。同率優勝でしちゃいますね。じゃあ今年は2作しちゃいましょうということで、じゃあ今ちょっとその優勝作品のところにもう一度行ってみましょう。あれ。はい、とりあえず第1作目は去年の覇者、怪盗園の野平健太郎くんの作ったこのランドセルです。作った人がそばに連れてきちゃいます。いますか。あの今年も優勝ということで、あの優勝者の優勝じゃないです。あのもう2連覇ということになりましたんで。何がどう2連覇？体重増加分。いや作品です。勝手に審査です。あ、そうですか。勝手に審査2連覇の喜びの声をここで。本当ですか。はい。いやだって。お前今日何してんだよお前。だってなんか他にもすごい作品がある。いやでもその中でこうね、名だたる人たちの中から一番のこのランドセルが1位に入ったということで。本当ですか。汗かいちゃう。どうもありがとうございます。それしか言いようがないし、皆さんのこう喜びの声でありがとうございました。まあ、皆さん素晴らしいんでぜひご覧ください。優勝者の健太郎くんでした。ありがとうございます。はい、優勝したもう一作。はい、続いてもう一作はさっきのこのサンドアートの作品ですね。そうですね。あ、面白いですもんねこれ、うん、これはね面白い。ここのね砂に見えるところもこれお花なんですよ実は。ほらね、スマイル、ここはスマイルね、なかなか素晴らしいですね。はい、この2作が今年の優勝ということです。はい、今年の優勝作品はの2作でした。はい、素晴らしい。本人はね、今回、まあ、1作はね連覇の大きなことは本人登場ということで素晴らしかった。来年やりますね。これ存在するんですか。それどうなんでしょうね。まあ、来年もこの回が存在してたら勝手にドラマに見る勝手に審査をしていきました。そうですね。ではまた来年。次はつとむちゃんカラオケで歌います。あ、くまさん。ではまたお会いしましょう。次です。